皆さんどうもこんにちは、ジュヤマです。ジュヤマのマインクラフト2022、本日もやっていきたいと思います。さあ今回なんですけども、最近ですね、ありがたいことに動画の方でコメントであったりとかねしていただいて、本当に感謝しているんですけども、その中にですね、少し気になる内容であったりとか、あとね、ご指摘をいただいたりとか、数個ねちょっと自分の中で気になる内容っていうのがあったりしましたので、今ねちょっとシュルカートラップ計画ということでね進めてはいるんですけども、それよりも気になったことということで、今回ねコメントを数個紹介しつつ、いろいろね修正であったりとか気になることをねちょっと報告していきたいなと思っております。ということで本日もやっていきましょう。ジュヤマのマインクラフト2022。はい、ということでね、まずはこちら、砂無限装置を紹介させていただいた動画になるんですけども、こちらの方でね、ちょっと気になるなって思ったのが、まずこちらですね、スイッチ 1.18.33 なんだよな、現在。作って確認するか、ということで、こちらね、砂無限装置の方で、コメントをいただきました。でですね、この中でも気になるなっていうのが、まずね、この装置の動画をね、紹介させていただいた時が、バージョン 1.18.31 だったということでね、その間に2回ねアップデート来ておりまして、こういうねアップデートが来るたびに、こういろんな装置であったりとかね、トラップであったりとか実際使えんのかっていうのをね気になったりねすると思うので、まずねこの砂無限装置の動作チェックからまずしていきたいなと思っております。でですね、まずねこの砂無限装置のねこのコメントがなぜ気になったかというところなんですけども、やはりですね無限装置系ってねこうねバグというかそういうのを利用してるっていうところもあって、こうアップデートによってね結構使えたり使えなかったりっていうのが結構あったりするんですよね。やべ、バカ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 、あぶな。でですね、実際この装置ももう結構ね1年ぐらい前かな、もう前シーズンの段階からねこの装置自体は、ありまして、でね一度アップデートで壊れたんですよね。で使えなくなって、そこからまたねバージョン 1.18.10 から再び使えるようになったっていう装置になっているので、なのでまたねこう今後壊れる可能性もありますし、逆にねずっと使える可能性も当然あるんですけど、バージョンによってねこう使えたり使えなかったりっていうことがねあったりするので、やはりねこのコメントをしていただいた方しかりね、バージョンごとによってねこう使えるのかどうかっていうのを気になるところっていうのはね当然あると思うんですよね。なので、今回はこのコメント一つね改めて紹介させていただきました。ということで一回ねもうちょっと今相変わらず赤砂は持ってないんですけども、砂利とねこちら金床、こちらの方もちょっとちゃんと使えるのかっていうのもね確認しつつ見ていきましょうか。なので砂と砂利と金床、この3種類を動かしてみたいと思います。それではね動かします。せーの、ポン。そしてですねこのエンドゲートウェイを使っているこの砂無限系の装置って、しっかりね動作してるときはこのねビーコンじゃないですけど、このビームがねちゃんと見えるんですよね。ちゃんと動作してるときってワープしていってるっていう証拠といいますか。なのでこの段階でほぼほぼ使えるっていうのはだいたい分かってくるんですけど、これでね一応取っていきたいと思います。いきます、せーの。はい、ということで、あ、ここ来てますね。ちょっと位置ずれてるけど、開けます、せーの。ちょうど入ってきてたね。こういう感じでしっかりね増えてるということもしっかり確認できました。ということでね、現在バージョン 1.18.33 ですけども、こういう形でしっかり動いております。ジーヤマのマインクラフト2022。さあということで続いてのコメントいきたいと思います。続いてはですねこちら、マグマ製造機の動画に寄せられたコメントになってるんですけども、ダストとリピーターの通りをなくしてランプの上下に溶岩とドリップストーンでいいと思うっていうねコメントをいただきました。でこちらのコメントを見た時にハッとしたんですけど、
もともとはね参考動画がございまして、そちらの方をね参考にさせていただきながら、こうランプの位置をこう前に出てくるように少し、アレンジしたという、まあ、そういったね動画になっていたんですけども、まあ、コメントを見た限り、そもそもこんなことせんでももっとコンパクトに低コストにできたんちゃうんっていうことなんですけども、まあ、実際にやってみたいと思います。ということで、一旦じゃあちょっと撤去しましょうか。その方が分かりやすいかな。ということでね、一旦撤去していきたいと思います。さあ、ということでこういう形で分かりやすくねするためにちょっとこっちだけ一旦ね撤去させていただいて、改めてねこちら大釜をセットいたしまして、ここから、同じように作っていきたいと思います。そしてね、まずここね、コンパレーター後ろに置くっていうのは同じで、今までやとここから出すとリピーター、出すとリピーターみたいな感じで交互に置いてたんですけど、これをやめてここをねもうブロックにしてしまえばいいじゃないか、そしてここでトーチタワーにしてしまえばいいじゃないか、これでいいじゃないかっていうね、こうブロック設置してさらに横側に、今までやとこういう感じで交互にリピーターとダストを置いてから、混戦しないようにしてたんです。そもそもいらんのちゃうんっていうねいうところから、ここからこの前に、ランプを設置して、そしてここねもうランプの上にガラス囲っちゃって、こういう形ですね。そしてこの上にマグマを流していく。そしてこのランプの下にドリップストーン設置。これでええやんっていうね。確かに。いやほんまそれっすねって。で、これでもしっかりね、ちゃんとマグマも貯められますし、なんならコストもちょっと安なりましたよっていう。めちゃくちゃ実はシンプルで良かったっていうことをね、ちょっとご指摘いただきました。本当にありがとうございます。ちょっと一個くらい溜まるん待ってみましょうか。あ、行きましたね。こういう形でしっかり、マグマが溜まると、こちらね、コンパレート感知して、反転して、ここね、混戦することもなく、しっかりランプが光りました。こういう形でね、めちゃくちゃコンパクトに、作れるということで、ぜひね、皆さんも、参考にしていただきたいですし、ただ、一つね、言っておきたいのが、以前ね、こう参考にさせていただいた動画の内容もですね、めちゃくちゃ素晴らしい内容やったなと思っておりますので、なのでね、逆にあれがなかったらやっぱこういうコメントももらえなかったわけですから、やはりですね、この元になったこの装置自体っていうのがやはり、素晴らしいものなんじゃないかなと個人的に思っていますので、改めて皆さんの好みでこういう形でね装置作っていただければなと思っております。いやそれにしてもすごいよな、こういう気づきっていうかね、こう気づけるっていうのがまたすごいなってやっぱ思うんですよね。うん。でですね、こちらまあ残りのマグマ製造機の方はね、また収録外の方で、修正しとこうかなと思っております。G山のマインクラフト2022。はい、ということで続いてね最後になるんですけども、こちらお知らせランプ機能付きアイテム自動仕分け機の作り方。っていう動画のね、方でいただいたコメントになるんですが、こちらですね、コンポスターや樽で負荷軽減ができるのは Java 版の話です、統合版だと負荷軽減できませんというね衝撃的な内容のコメントをいただきまして、てっきりねまあ自分個人的にも、まあ、Java 版の方のまあ普段見てるねこうマイクラ実況者さんの動画を見てて、統合版も同じように負荷軽減できるものだとめちゃくちゃ思ってました、まあ、実際ねどうなんだっていうのを気になりまして、ただ自分でそれを検証するにはちょっと難しいなということで、まあ自分のこの環境であったりとかね、今スイッチ版でやってるので、ちょっとそこでのこの負荷軽減をどう表現というかどう証明したらいいのかがちょっと分かんなくて、どうしようかなってなった時に他力本願にはなってしまうんですけども、一応ねちょっといろいろ検索しまして探してみたら、しっかりねこうめちゃくちゃ分かりやすく検証をねされている方が
いまして、弱塩基性さんという方が実際に、ホッパーの負荷軽減に対してねどういう感じなのかっていうのをしっかり検証されて、Java 版と統合版両方で検証されている動画になってますので、そちらの方はですね概要欄のリンクの方を貼っておきますので、気になっている方は見ていただきたいなと思います。でですね、まああんまりこうね動画見てくださいって言うた後に言うもんでもないんですけども、結論から言いますと、統合版でですねこのホッパーの負荷軽減っていうのが存在しませんでした。でですね、まあその検証動画を見てて、実際にこう CPU、まあパソコンの負荷ですよね、がこうホッパーを1万個つなげた時、2万個つなげた時でどんどん増やしていって、重くなるタイミングを見て、今度負荷軽減対策のコンポスターであったり樽であったりを置くと、その負荷が減るのかっていうのを実際にグラフであったり数値で分かりやすく動画化されていたんですけども、それを見る限り Java はちゃんと負荷軽減されてたんですけども、統合版はそもそもねなんかブロックの仕様といいますか、なんか僕はまあそんなにちょっとあんまり詳しく分かんないですけども、そもそもなんかブロック自体が軽いみたいな仕様になってるっぽくて、なんていうんやろ、ホッパー自体が重いとかいうものでもないみたいな感じっぽいんですよね。なので負荷軽減っていう対策っていうのもそもそも関係ないみたいな感じだったんですよね。ちょっと説明下手くそなんですけど、まあそういった内容のことをね実際やってて、その辺はね詳しく見たい方は本当に概要欄から見ていただきたいなと思ってるんですけども、実際にこうマイクラ統合版での負荷軽減対策、まあホッパーに関しては、まあ、意味がなかったという、意味がないっていう言い方もあんま良くないんですけども、まあ負荷軽減対策は存在しないというか、まあ、Java 版だけの仕様であったということがね判明いたしました。 G 山のマインクラフト2022。はい、ということでね、今回は3つほどですかねコメント、まあ、気になることであったりとか、まあ、装置の修正であったりとか、あとはね最後負荷軽減について内容をね紹介させていただいたんですけども、まあ、こういう形でね僕も全然知識としてはね全然知らないことであったりとかそういうのもたくさんあるので、皆さんのねこういったコメントのおかげでねいろいろ勉強になっているので非常にねありがたく思っておりますので、これからもですねどんどんいろんなねコメントをいただけるとありがたいなと思っておりますということでね、今回この辺で終わりたいと思います。この動画参考になったよとか思っていただけた方、ぜひチャンネル登録そして高評価の方もよろしくお願いいたします。ということでまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。